ショナリー。こんにちは、みっちゃんディクショナリーのみっちゃんです。今回は、惑星はどれぐらいの大きさなのか、あと太陽も入れてみました。太陽系外惑星もあるよ。こんな感じで並べてみたよ。まずこれダイモス、火星の衛星で、これ次フォボス、火星の衛星で、これはカリクロ、リングがあるよ。これはベスタという小惑星。これは前紹介したシリスで、これは、セドナという準惑星。これハウメア、前紹介で、マケマケ、これ、あ、違う、これがハウミアで、これがマケマケです。ごめん。で、これがエリス。で、これが冥王星。で、エオルパ。水蒸気が発見されたよ。これが月。イオ。水星。これがカリスト。これが水星。これがタイタン。これがガニメデ、これが火星、これが金星、これが地球、これが海王星、これは天王星、土星、木星、これは、太陽系外の51ペガサビです。海洋系外の惑星として初めて発見されました。で、今のところ一番大きいと考えられている惑星はこれ、HD100546B。 で、これが太陽。こんな感じ。これ今停止してます。なので再生してみたらどんどんぶつかっていく。本当はこんな感じになってるんだよ。今日順番に並べた。こんな感じです。ではさようなら。